1日夜遅く、茨城県の JR 常磐線の日立駅で夜間作業のために置かれていた表示灯に下りの電車が衝突しました。表示灯は本来上りの線路に置かれる予定でしたが、作業員が設置場所を誤ったということです。続きを読む。1日午後11時50分過ぎ、茨城県日立市にある JR 常磐線の日立駅で出発した下りの普通電車が夜間作業のために線路上に置かれていた赤色の表示灯に衝突しました。表示灯はポイントの状態を確認する作業のためのもので、本来は最終電車の運行が終わっていた上り線に設置される予定でしたが、作業員が誤って下り線に置いたということです。誤って置かれた表示灯は電車の進行方向とは反対向きに点灯していたため、運転士が気づいたのは衝突の直前で、急ブレーキをかけても間に合わなかったということです。電車の乗客およそ10人と乗務員、それに近くにいた作業員に怪我はありませんでしたが、この事故で電車はおよそ30分遅れました。 JR 東日本水戸支社はご迷惑をおかけしたことを深くお詫びします。社員に対し注意喚起を徹底してまいりますとしています。